今日も、私一人じゃなくて、ゲストが来てくれましたよはい、今日のゲストは、はるさんですはい、ゆきさん <laughs> 久しぶりです久しぶりですちょっと違うんじゃないえ、ちょ、そうそう <laughs> 結構、ゆきさんってちょっと気持ちが入ってないと思う入ってないよ入ってないよ なんかそうですねそうですね一体何これは <laughs> <laughs> ?3 時の真似ーそうだね <laughs> うんまあね久しぶりといたけど全然久しぶりじゃないそうそうですねまあ <laughs> <laughs> それもそうだけどえ、はい、これはゆきさんって言,った行くために言えるためにめっちゃたまったからね言葉<え>まで間違った <laughs> 大丈夫ですよだって、はい、先週ぐらいかな、うん、録音したばっかりじゃないですかそうですね,そうねまあ録音したけどそう鬼滅の刃の話だったんですけど、はい、その、はい その動画は今編集中だからまだ皆さんには今はね録音撮ってる時はたぶんないんではけどうーんでもこの動画が出てきた時はもう鬼滅の刃の話も聞いてると思いますねそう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 ですね今日今日は何のことについ,てのついて話しするのかはさっき皆さん <laughs> 分かったと思うんですけど <laughs>、はい、もちろん私たちワンピースのことについて話してますね <laughs> そうですねえっとその鬼滅の刃の話の動画の中でもうんそうそうそう半分くらいはワンピースの話だったんですけど <laughs> 鬼滅の刃なんだけど、まあ、ワンピースのこともたくさん話しましたから <laughs> まあワンピースのワンピースについての動画も作ろうかなってうんそうそうそうそこであのハルさんが、はい、えっと ワンピースの話始まっちゃってじゃあ、はい、ワンピースの動画もりやりましょうかという感じでなったんですけどそ,す、ね、それ面白かったのはね私の動画を編集してくれる子がいるんですけどそ,す、ね、その子が「ワンピース見たことがなくてその前撮った「鬼滅の刃」の話の中で入ってき入ってた「ワンピースの話でめちゃくちゃ困ってたらしくて。

はい、えっとね、私今、ハルさんに最後にいたのは、メイリーが燃やされた時までだと言ったんですよね。はい、えー、<も>そうですね。今はねあ、シャンクスが白ひげに合ってるところまでいました。なるほど。うん、ああ<ー>。はいはい。そうですね。まあ、Facebook でも見たんだけど、<laughs> あそろそろ、あれかって。<laughs> あれか。<laughs> そそろそろあれって何あ、ね、あれはあれはって悲しい時ですねもう<ー>泣いてしまうとかうん、うん、そうだね、うん、でどうしよう,うん、うん、ワンピースであハルさんはいつ初めて見たの私初めて見たのは2019年の終わりぐらいに <laughs>、はい、えとワンピースを集めてみてワンピースをだいたい終わったのは 多分三ヶ月ぐらいだけで終わったのかな。えー、え。毎日全部見たから。三 <laughs> ヶ月で。せ話を見たの。そうそうそう。う全部ぐらい見たから。その時でも、まあ、仕事とかもないし、勉強も始まってないから。え一日中寝たり食べたりしてるんで、ワンピービスだけ。見てたんですね。 うんうん、そういえば私もあの見始めたのは夏休みの時だから8月の中旬ぐらいでうん、うん、今はまだ1ヶ月1ヶ月かちょうど1ヶ月だけど私も,もう300話、うん、あ終わりました早はでもでも,でもまだまだ残っていますよあ<ー>頑張ってくださいそうでですけどでも はい、その夏休みの時はそうだけど今は学校もあるしバイトもある中でもめちゃくちゃ見てて、うんはい、すっげー進んでる <laughs>、うん、あ天気が戻りましたあよかったですそうですねよか,よかったですよかったです、はい、ワンっースって言えばハルさんは誰が好きなの一番 いやそれ結構難しいですよ。<laughs> ワンピースって結構キャラクターが多くて。<laughs> ね、えー、でも誰が一番好きですかっていうと、昔にも言ったことあるんですけど、私って主人公が好きっていう人なので、もちろんルフィが一番好きですね。うんうんうん、なるほど。あとはルフィ以外はルフィ以外はルフィの仲間全部ぐらいが 好きです、えーはい、でもこのルーフィーの後好きなキャラクターを選んでくださいとしたらやっぱりゾロかなおおなるほどはいマリモ <laughs> そうだね、うん、マリモ <laughs> <laughs> えっとーなるほど、はい、なるほど めっちゃ面白いね、ソロはいつも迷ってて。そうですね。<laughs> いつも迷ってて。<laughs> いつも迷ってて。この最後、私見たのもさ、ルフィのおじいちゃんがうん、うん、そうですね現れたときに、やべえ、海兵たちが来るぞってみんなに知らせなきゃってなって、<laughs> めっちゃ迷ってて、先生。お知らせできなかったんですけど。そうですね。マジかよってなって、うんうん、本当に。 うん、そうです、ね、そして、なんか。うん、この。ルフィがなんで好きかっていうと、ルフィさんはめちゃくちゃ面白い。はい、えー、そうそうそう。めちゃくちゃ面白くて。<laughs> えっと、多分あれかな。メリンゴを。メリンゴは壊してるときに、このウフソフさんがま、また。えっ、ー、と、直してるじゃないですか。うんそ,すね、その時覚えるかな。その時に、まあ、ルフィさんも。 分かってるよ、ソップ。なんか言っても仕方ないって言って、この笛を壊したって言う。壊した時に、めっちゃ面白,面白くて、めっちゃ笑っちゃいました。嘘なるほど、分かった。分かった。<laughs> えっと、<も>で、ルーうんうんあ。あ、あと、分かってるよ、ソップ。なんか言っても仕方ない。俺たちだよ、直してやろうぜって言って、<laughs> ボーンって壊したそうだよね。ソロもじゃない、その時。<laughs> この船ボロボロだなーって、ソロさん。<laughs> で、そうそう。お前ら、壊してるんじゃねえぞ、うん、倒すなよってウソとが <laughs> <laughs> そ,うそうそう。お前らがもっと壊してるんじゃねえかってなって、うん。そうですね。<う>あと、えー、ルフィが、えーもうまあ、好きなこともたくさんあるんですけど、これが仲間、うん。 に仲間にとっても優しくしてくれて例えば、えー、ナミーさんが病気になっている時に<ー>この山の上まで登ってえっ、ー、と医者に診てもらった時にああ本当にルフィさんって本当にすごいだろうなって友達のために命をねだから、うんえー、その時からルフィさんのことが好きになったっていう意味ですねルフィさんが、えー、いつも 食べてるから <laughs> ね <laughs> ね <laughs> 戦うより食べるのがもっともっと興味があるっていう方なので <laughs> そうだねいつも食ってる、ね、そうねそう本当に人間なのかどうかもうわからない<う>あさっきハルさんがその波の時行った時に、うん、私一番好きなシーンの中でそれが入ってるんですよああなるほど私までもう なんか山がめっちゃ高いんじゃないですか何回も何回も落ちてそれでも諦めずにもう手もボロボロでケーザーの怪我とかして私までも痛くなるほど見るだけでそうそうそう本当に自分の仲間のために頑張ってるわねってうんそうですよそうですねなんかそしてルフィさんが、えー、もう一つあるんで、うん、なかなか諦めないことですそうそうそう 戦う時でも、えー、とどのくらい怪我しても全力で戦ってるそうですルフィさんが私にとって憧れる人になっちゃうかもしれないですね。うーんなるほどね。はいその CP9 と戦った時、はい、そルフィと戦った時にめちゃくちゃもうボコボコにされてそう,う。でもその,その時にウソップがもう、はい、叫んだからちょっともう一回立ち直って。 俺はもう二度と仲間、ロビンを助けられるまで倒れないぞって言った時も全然もう倒れるギリギリの時もそうですねすごく頑張って倒れないようにして助ったんでしょ、まあ、う,いうそういうシーンがこうワンピースにたくさんありますよ。ワの国とかにもあるんですけどね、だねまだ見てないからです。うん <laughs> わからないですけど。めっちゃたくさんありますよ。そうね。本当にすごいです。もう、これからはやばいシーンしか来ないってね、うん、みんなにも言われてますよ。たくさん。そうですね。あのー、うん、やっぱりワンピース好きな人でたくさんいるし。はい、バイトの先輩もワンピースのオタクで。はい、学校でも、その女の子。友達が。はい、<laughs> いつも。ゆきさん <laughs>。 これからだよ、もっとやばいことが来るよって、その、そうそう、ネタバレめちゃくちゃもう、やっぱり知ってる人は知らない人にめちゃくちゃ言いたがるんじゃないですか。うん、<も>そうそう、私の人の気持ち分かる、<laughs> 今はもう全部言いたいくらい。<laughs> で、みんながもう、頑張っている私がまだ、うん、まだ,だからネタバレは。 言わないよようにし私も頑張ってるよ <laughs> でも。でもね、Facebook 見たら全部見られてしまうかもしれないですね。あそれは大丈夫。私も頑張ってる。見ないように <laughs>。<laughs> はい。そうですね。はい、あー私も、うんま、好きなキャラクターといったら、ルフィもそうだし、はい、サンジと、えー、シャンクスとエースですね。うんうん そうええー、サンジーって今、はい、レディーに手を出すなって、ね、そ,そこなんだけどちなみに <laughs> サンジーってルフィの一味の中で一番頭がいいっていうかすごくみんなが戦ってる時にちょっと消えてその後に大きなことをやるっていう。 役名が3時なんだけどう、ね、もうよ料理もできるしもうそこもすごく素晴らしいし、ね、ただ女の子が現れたらちょっと頭がやばくなるっていういそ,れそ,れそ,れそれについてちょっとうん、うん、えっと言いたいことがあるんですけど、はい、まあえっ、ー、とネタバレなんだけど3時さんに好きになっちゃった、はい、女の子もいますよ やめてよ <laughs> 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 まあその時はサンチはハンサムライトみたいに普通のサンチじゃなくて、うん、あかっこいいサンチになったっていうことですねはいはい。そう一度また私心配してきたよどうしよう <laughs> いや今からやめるネタバレ、ね、ごめんなさいハールさんうん、うん、<ー>あそして仲間といえば、うん、チョッパーもめちゃくちゃ可愛い そうですね、チョッパー。チョッパーさんがめちゃめちゃ可愛くて、いやなんか子供みたいですね、この仲間の中で。そう、子供ですね、まだ。そうそう。そう、あのー、ルフィと同じくらい、<laughs> みんなが何かが騙すこと言ったら、<laughs> 本当って、あのウソップにいつも騙される。<laughs> <けに> <laughs> 宗家キングっていう人が現れるときも、うん、ウソップって全然知らなくてルフィとかそうそうソファもルフィも同じねその2人しか2人以外に全員もうウソップってわかってるのに、うん、<laughs> そこもかわいいですねそう,そ,うそうだね、うん、あとなんか エースのときさ、私、はい、エースが現れたときに、めちゃくちゃもう喜ん、めっちゃ幸せだった。ルフィ、えー、ルフィの兄、ルフィに兄貴がいて、その、すごく、兄弟、めちゃくちゃもうお互い好きっていう,関係でそうで、ね。そうですね、うもう、すてー,ーってなって、すごい。まあ、でもまだまだ残っていることがたくさんありますよ。まあね、ちょっと、そのエースに関する、やばいネタバレは、ね、マジいやいやいや、まあ、い、えー。<laughs>